どうもブリーフ団 M です。ブリーフ団 L です。伊藤です。我々は今韓国に来てます。ブリーフ団の皆さんは、はい、韓国は来たことありますか？いや、もう僕は初めてです。僕も初です。僕も初めてです。初めて、全員初めて。これ後ろは、はい、これスプリングという、はい、芸術家の方が作った、はい、まあ、なんかオブジェ、はい、これはどういう意味があるのか、さっきちょっとコーディネーターさんに聞いてましたから、はい、これはね、人間と、なんか平和平和だっけ、人間と自然の、人間と自然の調和、調和を象徴している会です。人間と自然の調和を象徴していると、はい、これはいうなんか意味があるらしい。ということでちょっと今回映画チャンネルのロケで、はい、韓国に来たということで、はい、ちょっと僕らブリーフ団が韓国に行ったらどうしても行きたいところがあるので、はい、ちょっと我々だけで今回行かせてもらおうと、はい、思っております。江頭さんは、江頭さんちょっと、はい、ここのところ多忙だったので、はい、今はまだホテルで休んでおります。あ、休憩中ですね、はい、休憩中で、はい、で、S もちょっと今回は、はい、療養中ということで、はい、日本に待機してるということで。ちなみに伊藤くん、はい、昨日の夜は、昨日の夜は、うん、まあ、どこにも行かずホテルで寝てしまって、もう朝起きたら、7時半には朝起きて、うん、ぐったりして寝ちゃいました。あ、はい、正直本当に本当です、今回は。あ、本当です、今回は、はい、まあじゃあとりあえず行きますか。行きますか、はい、はい、じゃあまずは、はい、L さんの行きたいお店、はい、はい、お願いします。お願いします。まずは、はい、私が行きたいましょう、はい、マクドナルドでーす。軽いっすね。韓国まで来て、はいはい、まあ、やっぱりドバイ、ハワイと来ましたけど、はい、やっぱ日本にないメニューがありますんで、はい、やっぱちょっとそれは食べておかないとなと。好きですね。まあちょっと、はい、マックは店内とか撮影できないんで、はい、そうですね、ちょっとここで買って、はい、ちょっとどっかで食べたいと思いますので、はい、はい、マック買ってきました。買ったのを見せてもらっていいですか。はい、モッツァレラ誰ですか。僕です。お、伊藤くんの、はい、これは伊藤がマックチキンモッツァレラです。で、僕はエッグプルコギバーガーです。おー、はい、僕がマックスパイシータバスコソース&ナチョ。、はい、まあ、これすべて、はい、韓国限定というか日本では売ってない、はい、売ってないやつ、売ってないですね、これは。ちょっと L から行ってみますか。はい、じゃあちょっといただきます。すげえ、すごい、ナチョが、ちょっと卵ですかこれ。いやいやいや、ナチョか、ナチョスが、ナチョ、タバスコソースが入ってんのかな。入ってるんですかね。いただきます。ですか、うん、うまそう。本当本当にうまみな。どうなんですか、ナチョがあって、ナチョが結構サクサクしてて、はい、チキンの揚げたやつとか入ってるのかな、はいはい、で、ここに後から辛い、あ、辛いですか、辛い、スパイシータバスコも入ってるんだと思います、多分、はい、ちょっと見ます、辛い、後からすごい辛みが来て、うまいっすね、うまいっすか、やっぱ韓国外れないっすね、全然。今日は朝飯食ってきたんですよね。なんで食ってくるんすか。いや、なんかホテルルームサービスがついてるって言うんで、ちょっと頼んじゃいましたね、やっぱ今日ちょっとね、ちょっと遅めじゃないですか、やっぱね。いや、遅めっつっても10時とかじゃないですか。そんな遅くないです。10時のマックも。そうです、そうです、はい。ちょっと M の行ってみますよ、プルコギバーガーも。エッグプルコギバーガーで、あ、見た目はちょっと日本のてりたまみたいな感じですか。照り焼きみたいなソースはないよね、多分このキャベツの方にちょっと今ついてました、ついてる、はい、ソースが、あ、そこに、あ、ソース入ってるね、ちょっと、いいですか、ちょっといただきます。う
知らん本当あのめちゃくちゃ、うん、テリタマに似てます。あもうほぼテリタマ、ほぼテリタマーソースもやっぱテリッとソースもこれテリヤキのソースじゃないかなって。プルコギもまあちょっと甘い。そうですね、甘いじゃないですか。伊藤のが僕はマックチキンモッツァレラです。蒸しパンみたいな。おはい、おおお上にこれが多分モッツァレラですね、上が。でこれ下がチキン、モッツァレラチーズ、モッツァレラチーズ。ちょっと食べてみてよ。いいですか。でいただきます。はい、いただきます。おおいったね、圧迫だ。うましらめっちゃうましらです。ちょっとなんかごめんなさい、なんか調子悪くて調子悪いの、はい、なんではしゃいだのよ。かかってんだよ。それでやんない番組なんだよ。じゃあモッツァレラの部分いただきます。うん、どう、モッツァレラめっちゃうましらどうだ、中はチーズ、中はなんかとろける感じじゃなくて、とろける感じじゃないんだ。フィッシュフライぐらいの感覚というか、あんまとろける感じじゃないですけど、はい、それでですね、はい、ちょっとあのサイドメニューも買ってきました、うん、買ってきたね、はい、まずはこちらです、うん、これ何、はい、ゴールデンモッツァレラチーズスティックという、さっきのこれですね、の中に入ってたやつか、多分これが入ってるっていうことです、はい、なるほど。食べてみる。あ、確かにチーズが中に入ってて揚げてる感じのモッツァレラね、はい、スイートチリソース。これも日本、多分日本にないですかね、スイートチリソース。時々ナゲットもあれで出てきたり、これ確かにつけたら美味しそうかも。あ、合いますね、これちょいピリ辛とこのチーズの感じが合いますね。もう一つ、はい、上海チキンスナックラップという、チキンとベーコンとキャベツですかね。食べる？あ、食べる？あ、いい、いいです。いいの？はい、いただきます。いやいやいや、これ M が頼んでたからね。いやいや、一回、一回言ってください。いいの？いただきます。うん、うまちら。あ、やっぱサラダラップって言ったら、はい、日本だとケンタッキーじゃない？あ、そのイメージありますね、はい、もうあれ、あれあれのうまさ。その滝行で。いや、うまい。この皮もうまいっすよ。あ、本当ですか。で、チキンとすごい合う。うん、サイズもなんかいいね、ちっちゃくて。ちょうどいいっすね。うん、サイドメニューにもう一個食いたいなみたいな。はい、ちなみになんか、伊藤くんさっきさ、はい、すぐホテル帰ったみたいな言ってたけど、はい、なんか情報によると、はいはい、外出してったっていう情報聞いたんだけど。あ、そうですね。実は、うん、あのご飯食べ終わった後に、うん、あのロッテワールドタワーっていうところに行ってきまして、うん、あ、行ってた、はい、さっきなんでじゃあ、はい、帰ってすぐ寝ましたって嘘つすいません、コトフットクに関してのことだと思ったので。あ、大人のお店だと思って限定だと思って、はい、その帰りは、その帰りはもう直行です。あのホテルで直行しました。はい、本当に、はい、それを信じるかどうかはもう皆さん次第ということで、はい、まあ、これ以上の追記はやめてきますか。そうですね、行ってないです、行ってないです。じゃあ、はい、あともう一軒、はい、次はちょっと僕の行きたい店がありまして、じゃあちょっと行きますか。はい、はいはい、お願いします。はい、ということで、うん、ここは韓国の、はい、今イテウォンのメインストリートに来ました。おお、これがいいよ。はい、イテウォンといえば、イテウォンといえば皆さん、イテウォンクラス見ましたか。いや、見ましたよ、はい、M が大好きな、はい、僕が大好きなイテウォンクラスの、うん、ロケ地となったお店があるんですよ。お店あるんだ。はい、だから今回、そこへ行きたいと思います。はい、
ていうのは言ってましたけど、はい、坂を上がっていくらしいんで行きましょう。うわこの辺もなんかいいですね、はい、イテウォンクラスもなんか確かお店の前に坂あったイメージあるもんね。 あります、はい、確かに。あ、M、そう、これやっぱ小道とかなんかちょっとあちょっとイテウォンクラス感あるね。はい、ありますね。うわあ、やっぱいいっすね、なんかあれだ、なんか日本語で何は焼きって書いてあるうわあ、ちょっとうわこの感じいいですね。あれちょっと待ってください、この辺ここだ、うわあほらほらほらあおおポスターありますよ、イテウォンクラスの。ここですよ、あのパクセロイとパクセロイとチョイソー、チョイソーだあれですね、パクソジュンとキムダミですね。ここがあのそのイテウォンクラスで出てきたあの主人公たちが最初に開いたタンバムという店のロケ地のソウルバムさんです。ここ上の、はい、ちょっと M これ上もここあの出ます、1号出るよね、出ますよ。ほらほらあの女の子が来てさ、はい、なんかこう、はい、インスタ映えしなきゃみたいのでこうさ、あ、そうそうそう、みんなであの電飾貼ったりするんです。電飾やったでしょ、衣装が来てね。あそこのほら、そのシーンが、そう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 はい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 、なんかやってたね、成功してね、はい、一回成功して、みたいな感じで一回だから衣装が店の手こ入れして、うん、ちょっと行列店みたいになって、うんうん、そうなん、それでちょっと落ち着いたらしいんですよね。ちょっとなんと、はい、今日このお店を営業前にロケさせてもらえると、はいはい、ありがたい我々のようなものにすいません、ありがとうございます、ちょっと行きますか、行っていいですか、はい、うわぁいいですか、失礼します。うわすいません、うわぁ失礼します。うわぁこここれここここがこの道、はい、このストリートストリートこのここが言ったら、うん、チャンガの代表が店に、うん、あのやってくるんですよ、うん、その時にこうやって、うん、こうやって上がってきてっていうシーンがあるんですよ。ここですよ上がってくるだけでちょっとなんかちょっと面白い。いや敵上視察じゃないですけど、うん、こうやって乗り込んできて、うんここの階段なんだっていうね、その階段なんだ、はい、あ、はい、あ、これ、あ、こちらは平屋さんでやってたね、平手ゆりなさん、僕でも平手さんも好きですからね。あ、そうか、たまらない、それは知らない。あ、そう、あ、トニーだトニートニーはあの、途中からあの、店員になる韓国人なんですけど、ハーフで、うん、で、トニー の、 あのおばあちゃんがまさかの資産家で、その資産家からあのお金を融資してもらってやってくっていう。どこだっけ。そうです、そうです、トニー孫なんかいっていう、料理がドラマセットみたいなセットあるみたいなんで、はい、じゃあお願いします。1話で掴まれるよね、イテウォンクラス。いや、イテウォンクラスもう1話からもう激動の、見てないの、はい、もう全然わかんない知られない。タンバム。タンバム。あ、これタンバムって書いてあるの？原作の方のお店の名前を残してくれてるってことですね。いやー、どうぞ。やっぱこの店の感じ見て、はい、うわやっぱあれだなって感じ。いやありますよ。やっぱこのね、あそこの前からもそうですし、この店の中もそうですし、もうね、あそこのやっぱ階段がね、チャンガの代表がこうやって上がってくるのが階段ばっかりだ。あーすごい、まさか、うわー、来たー、これがもやしと、うわー、うまそう、しそう、うまそう、もやしと、はい、なんか思い出あるの、思い出っていうか、ストーリーは、まあこれ自体、あのヒョニっていうあのトランスジェンダーの女の子がいるんですけど、その子があのダメ出しされながら、とうとう完成したツンドゥルチゲン店の定番商品で、こっちは
これももやし炒めですね、うんうん、これもあの劇中に出てきて、うん、これがチャンガの代表が店さっきやったじゃないですか、店に来るんですよ、うん、それで敵 の, あの店に食べに来るんですけど、その時にもうめちゃくちゃもうめちゃくちゃ来るんですよ、うん、ライバルの店の、うん、こうご飯も食って、うん、うまそうに食って、はあはあはあ、まあまあだなみたいな感じでやるっていうシーンがちょっと薄いじゃん。シャンデヒがね、また悪役で嫌なやつ、嫌そうなやつなんですけど、じいちゃんね、はい、メッシュうまそう、めっちゃうまそうに食うんですよ、はい、その感じでちょっと食っていいですか。ああ、ああ、こうやって、こうやって取って、うまい。今のは M、 今のは僕、感想は僕です。感想は M。 ちょっといただきます。こうやってもう急いで食う感じはもうキャンディーです。そうね、急いで、うまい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 です、うん、伊藤くん、はい、思い出ないだろうけど食ってよ。いいですか、うん、いや、そう前髪が邪魔で全然見ないです。うまい、うまい、うまいでしょ。めっちゃうまいです。いや、米に合うんですよ、うん、もやしもシャキシャキで最高ですね、うん、うまそう。いっちゃっていいっすか、うん、これをこれを楽しみにこれを韓国へ、韓国へ、僕はねいただきます。めちゃくちゃうまい合うご飯にさすがタンバムいや、それを食べた時のパクセロイのモノマネでちょっと感想聞いてもいいですか。はい、いただきます。うまじゅせよ。そんなんだっけ。なんか怒ってるよね、結構ね。あのね、たま、あのパックゼロやるあれで、うんうん、あの急に切れるっていう。ちょっと合ってた、合ってた、怒ってるね。あとこれ、これです。これね、頭をこうやってなんかやつね。全部 M ちょっとパックゼロ食レポ。僕の大好きな、うん、第7話の、うん、警察官の家に行って、うん、帰ってる時に、うん、バスで、うん、寝てる磯に、うん、あのやるシーンがあるんですけど、それやっていいですか。それはさ関係あるの。味関係ないですただ、はい、それを食べて、はい、パクセロイのモノマネするっていうだけで、モノマネちょっと寝ててくださいこっちにもうそんなに本当にそれ好きじゃないっていう感じのパクセロイのモノマネ、うんうんうん、気持ち悪いんだけど。なんだよ。バスの帰り道で、うんうん、イソが寝てて、こうやって、うん、肩をこうやって引き寄せてこうやってやるっていう。あの名シーンじゃないですか。いやいや、チゲ関係ないしさ。チゲ関係ないし。僕はもう夢が叶いました。絶対に死ぬまでに来たいなと思ってたんですよ。それがもう本当こんなに早くかなと思わなかったね。もうあとはあの余生です彼女はなんかあれじゃないの、また私置いてってみたいにならない。本当は今日本当、うん、あの海外旅行とか行くと、うん、あまりちょっと怒られるんですけど、うん、今度まあ今度韓国行くんだって言ったら、うん、恐ろしく言ったら、うん、韓国は近いから一応海外にはカウントされないということでお許しをもらってその代わり大量にパックを買ってこいという。パックをね、はい、彼女はイテウォンクラス見てたの。あ、見てました見てました。その時は、うん、その当時はまだ付き合ってなくて、おうおうおう、でもイテウォンクラスを見て、うん、ズームして、うん、ズーム飲みとかしてました、ああ
だから、はい、イテオンクラスが、はい、要はもう変な話それきっかけで付き合ったみたいなところもある、ちょっとだからそれで話盛り上がった。だから、うん、めちゃくちゃそれで、うん、で、彼女は諏訪派なんですよ。諏訪って幼馴染の子がいるんですよ。諏訪派で、僕は磯派で、なんで諏訪派なんだよみたいな、いやいやいや諏訪の方が可愛いっていう話が盛り上がって、じゃあちょっと今度ご飯でも食べ行こうかというわけで、はい、ブリーフダンの行きたい韓国、はい、ソウル編でした、はい、美味しかったですね。美味しかったです、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。